皆さんこんにちは、岩瀬貴則です。この度は賞をいただきありがとうございます。とても光栄です。私は日本の金沢という町に住んでいます。金沢市は伝統工芸が盛んな町です。例えば日本で生産されている金箔のほとんどはこの金沢市で生産されています。周辺の地域でも漆縫い、友禅、陶芸といった日本の伝統工芸が盛んです。今回作品のテーマとしてアンデルセンの物語を取り上げさせていただきました。アンデルセンの物語は日本でもとても親しまれています。私はその中で絵のない絵本の冒頭の物語の情景を捉えることにしました。私が制作したのは物語の中の女性が願いを託して流した灯火を追う視線をイメージした連作です。私の作ったイメージには灯籠の光はありません。それでも小さな希望がそこにあるように思います。彼女には灯火の光が見えたでしょうし、私にもそれはそこにあるように感じられました。私の用いた版画技法は小口木版画です。これがその版木です。版木は椿の木です。実は私はこのための下絵を特に描いていません。私はこのテーマについて長い間私の中でイメージを構築し、それは徐々にシンプルになっていきます。そのイメージが固定したタイミングで私は彫り始めます。一本一本線の形、ニュアンスを考えながら時間をかけて掘り進んでいきます。私は多くの作品でこのような方法をとって制作しています。ありがとうございます。